まあ、視点のところで、前半の終わりと後半の終わりでやられてしまったことは非常にゴールキーパーとして悔しいですけど、これは自分たちが試されているのかなと非常に思いますし、ここからこの混戦をやっぱり戦っていく楽しさというのか、パワーに変えて次アウェイに乗り込んでいきたいなと思っています。